おはようございます。殺傷管材工社中村です。本日は当社で取り扱いのある製品をご紹介いたします。三菱様の天井換気扇です。当社ではこういった空調関連の機器類も取り扱いが豊富ですので、住宅設備機器でお困りの際は、ぜひお気軽に当社まで電話、メール、ファックス、ご連絡をお待ちしております。本日はご視聴いただきありがとうございました。